カンボジア広し立つは実在しないじゃないか、遠く離れても心は嫌なの、極と越えたい天城越え、盛るの猫がうるさいね、病気の猫は面気に、ねねねね猫わいは日本一になるににゃんだその神秘臭い顔は、チュールやチュール持ってこー